私はいつも言うけどね、コロナになったおかげで5年先10年先に来るべき本当のね未来が先に来ただけと、そうですね、社長おっしゃってました、ね、じゃない。だから少しほら時代がね3年先5年先、ね、あるいは10年先に来る未来が少し早く来ただけよね、いつか来る未来やったんが早まっただけ。コロナがきっかけになって早まっただけ、ね、だから大きなトレンドはね変わらない。だから多分この方言ってるのはね、未来の先読みっていうのはコロナとか、ね、ウクライナとかそういった変動は言ってない。大きな流れから言うと先読みは読める。